なんで一人で行くの？僕をそばに置きたくない気持ちは知ってるけど。まあね。なんていうか、そばにいないと落ち着かないんだよ。いい加減邪魔だから、ついてくるのやめてもらった。よくわからないけど、応援されたね。何してるの？なんで逃げるわけ？ああ、なるほど。恥ずかしいってこと。こんなことで赤くなるなんて。可愛いってこういうことか。勘違い？なんで？何か問題でもあるの？何言ってるの？頑張れって応援されたんだし、いいんじゃない？君は僕の特別だから。ああ、そうだね。そういえば、なんで先に行ったの？ああ、心境の変化っていうか、考えることがあって。違うよ。興味があるなら、僕のことちゃんと見てなよ。
お待たせしました。今日も僕をご指名いただき、ありがとうございます。注文したいんだけど、大丈夫？いつものって、僕は僕だよ。ただ、今日は皆川仕様だけど、どう？ああ、そうだよ。ああ、いい案でしょ。思っていた以上に面白いし、好感を得ている気がするよ。気合い入れて、何するつもり？確かに、明日はもっと多いかもしれないよ。どのお客様も。友人を連れてくるって言ってくれているからね。わかった。少し休憩。疲れるんだよね。いろいろな役。何残念がってるの？もしかして、僕が疲れるから辞めるとか思ってる？当然でしょう。お客様から好評を得ているんだから、続けるよ。無理してないよ。なんていうか、今まで。モデル以外の生き方を考えたこともなかったんだけど。演じるって、不思議な感覚なんだ。新しい自分になったような。すごく楽しい。ああ、それだね。僕の中にこんな、熱い感情があるなんて、自分でも驚いているけど。何君に話してるんだろう。こんな話されても退屈でしょ。好きって。うん。今までは一瞬を切り取る、そういう仕事だった。でも、演技は違う。一瞬だった熱量が、演じている間ずっと続く。こんなにワクワクするのは生まれて初めてなんだ。こんな風に誰かにやりたいことを告げるのも初めてだ。
それで十分なんじゃない？失敗するかもしれないけど、応援してよ。1位は、最終戦の1位は、坂井斗真。どうしてって分かっているんでしょ。君の学力向上のためだよ。別に、こうしている間も演技の勉強はできるから気にしないで。君は勉強、僕も勉強しながら監視、一石二鳥でしょ。どうぞ。今は別に忙しいというほどのことはしてないけどね。何？突然。今まではいろいろなことがどうでもよかったけど、君と出会ってから、世界が変わってきてる。面白い方向にね。
ああ。僕は自分の力でデビューのチャンスを手に入れようと思っているんだ。過去にモデルだったからというのではなくて、一から始めたいんだ。急にどうしたの？君、場所をわきまえて行ってもらいたいんだけど。ちょっと来て。この辺りなら聞かれないかな。君が変なこと言うからでしょ。みんなのいる前で何考えてんの。なあ、いい。何も考えてないんでしょ。わかってる。君はそういうやつだって。さっきの、あれ本当？そう。じゃあ、なんで目をそらすの？叶えてくれるんじゃないわけ？そんなのわかってるよ。依存したいわけじゃない。君のことが好きだから。ずっと一緒にいたいってことで、君が断っても僕はそばにいて、いつか必ず好きになっ。なんで、君が謝るの？
言ってくれて嬉しい。好きだよ。君には迷惑かけてばかりだったから、嫌だって言われると思ってた。君らしいね。そんな君に頼みがあるんだけど、聞いてもらえる？実は学園長に呼ばれていて、今から行かないといけないんだ。ありがとう。じゃあ、君はここで待ってて。遅かったな。もう帰ろうかと思っていた。申し訳ありませんでした。迷っていて。そんな無駄話はいい。無事ナンバーワンになったことをお祝いしようじゃないか。よく頑張った。君の活躍は私の耳にも届いてきた。ありがとうございます。ご存知とは思いませんでした。君が思っている以上に私は、ナイトクラブのメンバーを気にかけているつもりだよ。そうですか。それで、君の願いだが、再デビューということでいいんだろうか。はい。ただ、母のことですが、君のいいようにしよう。親御さんには口を出さないよう私から伝えておく。本当ですか？ありがとうございます。皆川グループが君を支援していくから、細かなスケジュールは別途用意させる。はい。ただ、今伝えたこれには条件がある。条件？どういうことですか？僕は1位になった。それが条件だったはずです。確かになったが、邪魔なものは排除しておかなければならない。邪魔なもの？君は最近、とある女子生徒と特に仲良くしているだろう。芸能界復帰は、彼女との関係を切ることが条件だ。なぜ？彼女は排除されるような存在じゃない！君は商品になるんだ。売り出す商品に虫がついていたら、事務所として困るんだよ。わかったら話はこれで終わりだ。戻るといい。少しだけ、僕に時間をください。返事は一つしかないと思うがね。
ああ。学園長が、これが僕に課せられた芸能界復帰を助けてくれる話だったんだ。でも、行こう。